内容が伝えられる映像として。違います。自分で、はい。違うか。そのメモ全体を作ります。メモを作る。自分で作る。はい。20%. Moriyama said Japanese cuisine known as washoku was listed as a UNESCO intangible cultural heritage. He said it was also introduced at Expo Milan in 2015. The minister said the recognition of washoku was... 早いね、女の子好きとかね、そういうの。だってそれ男性2人、男の子2人と女の子1人ってことでしょ。誰々君好きってそう、もう発言してるってことだよね。すごくないだから。今週はバレンタインデーが日曜日なんでしょ。そうですね。だから面倒くさくなくていいですね、じゃあね、女子たちはね。あ、確かにそうですね。会社行かなくて義理だなんだかなくて済む。完全にスルーできるわけでしょ、だから。いや、これはでも考えますよ。なんで？やっぱ日曜日だからっていうことは許されないんじゃないかみたいな感じで結構思う方いらっしゃるんじゃない？まあ皆さん、山田まりあちゃんは気遣ってくれてですね、我々